さあ、それではクラウンのね、在庫車の中から、ピックアップしてご紹介したいと思います。こちらですね、210系、クラウンハイブリッドアスリート G 269.9万で、サンルーフ、純正オプション18インチアルミ付きと、走行距離44,806キロですね。こちらですね、オプションのアルミがついてますよと。はい、おすすめポイント HG ナビゲーション付きオプションアルミのご紹介と、黒革ですね、黒革ついてますよ。はい、続いてですね、こちらのクラウンハイブリッドアスリート G ご紹介したいなと思います。さあ、こちら走行距離が 23,697 キロ、お値段 293.9万円ということですね。モデリスタの19インチアルミがついていると、あとモデリスタのエアロですね。で、マフラーも、ね、変わってる感じでしょうか。おすすめポイント黒革ですね、アスリート G、 HGDD ナビゲーションシステムがついてますよ。続いてこちらですね、クラウンハイブリッドアスリート G パールですね。こちらが走行が 39,992 キロ、平成28年式で、オプションのスパッタアルミがついてというところですかね。アスリート G の在庫多いですね。おすすめポイント、こちらも同じですね、アスリート G は黒革と HGD ナビがついてですね。はい、それから次ですね、こちらはですね、アスリート STJ フロンティアですね。こちらがまだ走行2万キロぐらいですね、平成29年式。この辺りも非常にスポーティーですね。フロンティア特別仕様車ですね。はい、それから210系クラウン、マジェスタ、ご紹介します。はい、こちらの車は平成26年式の F バージョンですね。 303.9 万円、走行2万8000キロで、オプションの18インチアルミついてますね。おすすめポイントですね、後席装備もね、充実してますよね。はい、次はですね、220系ですね、クラウン平成30年式クラウンハイブリッド RS、 走行距離が 13,000 キロ、 413.9 万円ですね。
レミアムスタンドシステムがついてますよって、9万4000円もするんですね。ムーンルーフ10万円。レザーシートパッケージ26万4000円。